おお、引くね。はい、おはようございます。今日はですね、岩手県の大船渡沖から、ブリをね、狙っていきたいと思います。今回のね、テスト内容なんですけど、ウイグルライダーのね、新しい 225g、 結構久米島とかね、あと山口県、ブリ平政などではかなり大活躍した、ルアーなんですけど、今日はね、岩手県の、大船渡沖を、ちょっとメインね、ブリを狙っていきたいと思います。水深はね、大体 100m ぐらいのところをやるんで、ボトム中心、それで狙い方はね、やっぱりスローで狙っていくような感じで、ボトム中心の、釣りで今日行きたいと思います。スピニングでも使えるんですけどね、最近のベイトがなんかあまりいなくて、ブリがボトムべったりっていうことなんで、スピニングのね、速い尺じゃなくて、スローでゆっくりとした狙いで今日は狙っていきたいと思います。状況的にはそこそこ渋いっていう話なんですけど、なんとかね、ブリの反応を捉えて、このウィグルライダーのね、ポールで1本いいサイズ取りたいですけどね。カラーは今シャイニンググローですね。何を捕食してるかがちょっとわからないんで、サバなのかイカなのか。ただあんまり反応が出ないんでね、ベイトの反応がね、せめて出て青物の反応も出ればいいですけど、水深は 85m ですね。潮の流れはあまりないですね、今のところね。サンマがまたそのうち跳ねんじゃないか。やつが5匹ぐらい出てくる。ピュッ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 と飛んできました。スピニングで、渋い時間で打ち切れ心配なんで、ちょっと丁寧に今使っているジグはスイムライダーショートの145です。ボトム200リぐらいで来てました。さんに来ました。なんか帰ってきたって感じですね。はい、一発目狙いの青物じゃなかったんですけど、石投げですよね。石投げにしては小さいのかもしれないですけど、この辺ではなかなかのいい方ということでした。やっぱりボトム2しゃくりで食ってきましたね。でヒットしたジグがですね、スイムライダーショート 145g、 これが、来年発売予定の
UV、片口ですね、はい、ヘッドの部分が UV になってるんで、こういう根魚にも結構効くのかもしれないですね。はい、とりあえずやりました。でもラインが後ろに土日で多分終わりだよ、あれ。 あとなんか何日間でブリッジギングはもう終了しますって書いてある。おし、来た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 。フォールで来たね、フォールで。ボールで食ったよ。まあまあいいサイズかな。ボトムから離れないね、でもね。あ、もうモロボトムだね今ね。103m で今ね、101m だ、102m。おお、やばいやばいやばい。サミングでだいぶ抑えてね、いなしていなして。おー重い。少しは根をかわさないとね、気持ち悪いね。97m、フォール中だったよね。ボトムに着底する直前ぐらいでゴンと当たってね。よーし、ちょっといいサイズかな。元気だな。だいぶ嫌がってるよ。すごい嫌がってね。まだドラグ出してくもんね。潮の流れが多分ね、ちょっとあんまり良くないからね。特にだよこれね、フレの流れと逆らって。まあ、タックルは2号のね、リーダーがフロロの12号なんでね、 P2 号にリーダー12号なんで、まあそんなに無理しなければ上がってくると思いますけど、あと 64m、 やっとブリと呼べるサイズがね、上がってくるかな。水深がだいたい 90m から、ね、100m、 一番今やったところで 103m かな。でウィグルライダーの 225g ですね、シャイニングロー。まあボトムからね 20m ぐらいでも1回当たったんですけど乗らなくて、でもう1回流してもらってね、今度はボトムから多分着底間際ぐらいでしょうね、ホール中にポーンってラインがね、スラックがちょっと出て合わせたらね、そっから結構やっぱり走りましたね。ゆっくりゆっくり。あとはかかりどこだよね。かかりどこだな、かかりどこ。
帰りどこ、やっぱりね。よし、まあまあいい、いいサイズの、まあ、わらさ、ブリ手前ぐらいの感じかな。よし、はい、ボトムのね、フォールですね、ウィグルライターの 225g の、シャイニングローですね。まあちょっとねイメージ的にはイカを捕食してるのかなと思いながらね、グロー系で、ちょっとアピールを、出してやってます。ね 20m ぐらいまで上げて、落としてる最中ね、ボトムギリギリ、下から本当に 1m、5m の間ぐらいだと思うんですけどね、ポーンとこう、ジグの重さが消えたんで、合わせたらね、やっぱりテールの方ですね、やっぱり食いが渋い時にはね、こうテールの方、ウィグルライダーは特にこのフォールバランスが素晴らしいんで、やっぱりこの食いの渋ったね、特に青物が、食わせやすいジグだと思います。まあ、やっぱりこういうアクションを出すのにはね、今みたいにこうスローのタックルでやっぱりラインテンションを抜いてあげて、ジグ本来の動きを出してあげると、なかなかね口を使わないサイズまでこうやってね口を使うと、狙い通りのね、感じでしたね。やりました。まあブリにはちょっと足りないですけど、まあいいサイズだと思います。はい、いいですよ。124m。ここより110m ぐらいで、成功ぐらいしますからね。氷がないですよ、帰ろう。次したら帰ろう。おっしゃー、来たー、来たー。おっし、おっし、おっし、重いね。おお、引くね。おおほほほ。おお、やばい、ボトムまで行ってるよ、もうボトムまで。おお、ボトムまで行ってる。あ、やばいやばい。ボトムまで行ってる。103m で、今103m でちょうど。おお、やばいやばいやばい。おお、走るねこのブリは。深いしね。ウィグルライダーよく釣れるね。よくこの渋い状況で、やっぱりフォールでね、フォールはこのねウィグルフォールがとにかくきめ細かく水平でね、ひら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 落ちるんで、特に食いの渋った大物にはね、もう適面に引くよね。遠いな、魚まで 100m がね。元気だね。岩手のブリは引くね。粘っこいね。なかなか上がってこない。まあ、水深が 100m ってのもあるけどね。でボトムの方でヒットしてるからね、なおさらで、今日は潮と風がうまく合わないからね、流されて流されて、魚の本来の引きプラス船の流れがあるから、これね、ほらほらほら、まだ全然走ってくもんね、これね。さっきとちょっとちょっと太いかなって感じだから。はい、ですね、ウィグルライダー 225g ですね、シャイニングロー。水深大体 103m なんですけどね、ボトムからやっぱり 20m ぐらいしゃくり上げて、フォールで見せるような感じでね。でこの今のヒットはね、下からまあ 10m ぐらい、しゃくってフォールして、しゃくってフォールして、止まった瞬間にドーンと当たりましたね。やっぱりフォールで食ってるんで、テールの方からねこれ食ってますね。だからウィグルライダーはね、基本やっぱりあのアシスト、フロントアシストだけでもね、ワンピッチでしゃくれるんですけど、やっぱりテールもつければこういったね食いの渋い時にも、十分対応できる、まあスローでも使える、まあ、あのジグに変身するんですね。まあ特にやっぱりイカ食ってたり、低水温で食いが渋い時にやっぱりテールつけた方がいいんで、まああの早いしゃくりでする時にはフロントだけ、まあゆっくりね見せて食わせる時にはテールもつけてやると、こんな感じでね釣果が上がると思います。まあまあいいサイズですね。コンディションもいいしバッチリです。やりました。
ライダーの 225g。 やっぱりこのジグはすごい万能で、鈴木さん使ってるようにスローでもいいですし、やっぱりこういうスローでワンピッチで使う従来のやり方でもすごく効果的ですね。ホールで結構くっつくるっていう鈴木さんのヒントを使ってちょっとギヤギヤ落としてですね、ホールというかジャークとジャークの間が取れるようにちょっとバックルを変更してすぐにちょっとですね、首がちょっと浅そうなんで姿勢が怖いです。小さくはないと思います。おいいサイズです。これはすごい。よっしゃ、いい魚出ましたね。いや、10キロ超えたんじゃないですか。まあ、船長の目測だと11キロぐらいということですね。ヒットルアーがウィーグルライダーの 225g、カラーは、パープルウォーターフォローのグローベリーですね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか、鈴木さん、初となる、大船渡のジギング。ですね、船長からねちょっと聞いてた通り、やっぱり非常に渋いと。まあ特にね今日出た感じだと変なうねりが入って、でまあ例年より多分水温が高くで、まあいまいち反応がまとまらないような感じで、水深がやっぱり80からまあ深いところで120ぐらいあって、でまあ、普通のしゃくりよりもなんかやっぱりフォールで、特にスロー系のねこうしゃくりで船長がフォールで食うってことを言ってたんで、まあ、やっぱり水深も深いし、そのフォールっていうのを意識して、まあ、今回メインでねウィーグルライダーのこの225っていうのを、入れてみたんだけど、やっぱり結構当たりが出たね。でやっぱり基本やっぱフォール、やっぱりスローのロットで、しゃくってフォール、特にこのウィーグルライダーはねこの要するにこの水平でこのギラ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 っていうフォールがすごい出るんで、まさに今のねこの岩手沖のそのフォールでしか反応しないような、まあブリには非常に効果的だったかなと。でしかも水深が80からね、まあ120っていう非常にまあ近海でもね、まあちょっと深めだとは思いますけど、その中でもねやっぱり沈んでくれて、抜けがよく、やっぱりそのフォールで見せられるっていう軸がやっぱり良かったのかなと。まあ今回ねだからまあフォールを意識してるんで、まあ両方ね、まあ、フロントとリアとつけて、ただ実際普通のしゃくりで釣るときなんかはねもうフロントだけでいいと思うけどね、これでも十分ちゃんとねこのギラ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 動いてくれるし、ただタックルがそのスローのタックルでフォールを敷いた釣りっていうときにはやっぱりもうテールも確実につけた方がやっぱり当たりを拾えたり、やっぱりフッキング率が上がるんで、まあそういった意味ではまあ今回この225が非常に活躍してくれたかなと思います。まあ、特に朝一はねやっぱり暗いんでね、このシャイニングローとかやっぱりグロー系が良かったのかなと思いますね。まあ本当にこのウィーグルライダーの225はこうやってベイトタックルにも合うし、うん、で今回私はスピニングタックルで、2日間通し着させていただいたんですけど、うん、やっぱりスピニングでも合うし、すごくやっぱり万能だなっていうのは感じました。うん、はい、まあ特にやっぱりねウィーグルライダーはやっぱりそのフォールのアクション食わせる間っていうのが結構取れるのと、あとやっぱこのスライド、まあ、スライドとその両立させてるっていうところが非常に使い勝手がいいんで、まあまあ、状況をね結構選びにくいっていうところがまあ特徴なんでね、
まあまあ、特に近海の、まあ、やっぱりブリヒラマサとかね、やっぱりそういう青物のターゲットにした時には、まあ、非常に効果的じゃないかと思います。うん、あの225っていうとちょっと重めかなって感じるんですけど、うん、十分近海で使える重さですよね。そう、あのやっぱり鉄軸のやっぱりねそこがいいところで、この引き重り感が非常に軽いと。だから通常の鉛と比べてやっぱりそのね比重が軽いっていうところで、しゃくった後の引き心地が軽い。だからまあみんながね例えば180とか沈めて180とか150とか沈めてる時に225とかねやっぱ重めのやつポーンって入れても、下手したらその鉛の150、180と同じかもしくはもうちょい軽く引けるん でなおかつ長さもあってフォールのギラギラのアピールもあるから、やっぱり魚は寄ってくるんだよね。だそういった意味ではやっぱり、近海で、例えば、まあ、今回みたいにねこう上潮の潮がこう早いとか、まあ、やっぱりちょっと水深があってボトム狙いでっていう時にはやっぱり一番活躍するんじゃないかと思うんで、まあ、実際ね160とか、ウギラでの160、190っていうのもあるけど、やっぱりそれはこう潮の流れが緩かったりした時にまたねスピニングでも、スローのタックルでもうまくねこう要するにフォールで狙ってもらえれば釣れるし、スピニングでちょっと速いしゃくりでもね十分対応できるんで、まあ本当ねいろんなバリエーションを持っていってやれば、まあいろんな釣り方ができるんじゃないかと思います。まあ、これからもう日本全国、ブリシーズンとなりますから、そうだね、ぜひあのブリ狙いに、はい、ウィグルライダー使ってもらいたいですね。そうだね、本当によく釣れるジグなんでね、ぜひ使ってほしいですね。はい、鈴木さん本当に今日はありがとうございました。はい、お疲れ様でした。また来たいですね。はい、はい。